はい、こんにちは、こんばんは。どうも、カメムーです。ということでですね、今回なんですけども、KN44 ですね。まあ、結構リーク情報とか出てて、まあ、シーズン4にね、まあ、出るみたいなので、ちょっとそれについてね、ちょっと今回は、ハブラですね。課金武器、まあ、同じね、まあ、ちょっと課金武器として、まあ、101、ハブラ、あと、KN44 と多分ね、比べることになると思いますので、ちょっとこのね、まあ、三つの武器をね、ちょっと、まあ、三つ違うか。まあ、ハブラをね、まあ、使いながら、KN44 について、ちょっとお話していこうかなと思います。ちょっと、魔王マンについてもね、ちょっと少しね、触れていこうかなと思います。それでは早速、行きましょうか。はい。それではですね、早速、KN44 について、まあ、その、解説とかね、まあ、いろいろその、BO3 とかで、まあ、ちょっと出てるみたいなんですけど、ここでね、カメさんの豆知識なんですけど、カメさんね、COD シリーズモバイルから始めてるんですよね。そう、モバイルから始めてて、この前出た、まあ、ケージっていうマップあるじゃないですか。あれとか、カメさん知らなかったんですよね。そう、名前とか、そう、どういうマップかっていうのがね、まあ、結構知らなくて、まあ、ちょっとね、今回もちょっと KN44 について、調べてきたので、ちょっとそれをね、いろいろ、ちょっと性能とか、そう、武器の性能とかっていうのを、ちょっと解説していこうかなと思います。でね、まあ、KN44 なんですけど、マンオンウォーと一緒の、あと、3発キルなんですよね。そう、3発キルで、まあ、距離によっちゃね、4発キルになったりするんですけども、マンオンウォーと、おそらく KN44、この2つしか、おそらくね、COD モバイルで三角武器っていうのがないんですよ。ちょっとね、違うかったら申し訳ないんですけども、そう、この2つしか、3発キルっていうのがないんですよね。これね、おそらくね、多分ね、ハブラを超える、そう、ハブラを超える課金武器になるか、マンオンウォーみたいに、一時期は最強って言われるけど、もうちょっと経ったらなんかネタ武器みたいな、うん、影がバリクソ薄いみたいな感じの武器のどちらかになるとは個人的には思います。まあね、タイプですね、そう、近距離が強いタイプがあるんですけども、まあね、言うてね、タイプ4発キルなんですよね、そう、タイプ4発キルで、で、まあ、KN44 が、まあ、3発キル。うん、そう、近距離が3発キルっていうことでね。まあ、タイプは超えるだろうっていうことですね。タイプより多分、近距離が、まあ、強くなると思うんで、多分ね、タイプはね、もう本当に、なんていうかね、その、KN44 の介護官みたいな感じになるんじゃないかなと思います。まあ、そりゃそうよね、だって、うん、そりゃそうですよね。だって、その3発キルと4発キルじゃ全然ね、もう、キル速も、まあね、そう、変わってきますし、やっぱり3発キルだと一発あたりの、そのダメージ量っていうのがどうしても変わってきてしまうので、やっぱりね、3発キルっていうのがかなりでかい、かなりでかいね。まあ、これは、まあ、どうなんかな？課金ガチャなのかな？自分は多分無課金でも使えるような、まあ、武器だとは思うんですけども、おそらく課金で出たら、マジでぶっ壊れ。もうハブラの、そう、ハブラはね、まあ、遠距離がね、そう、今僕は使ってる武器は、まあ、遠距離とか、近距離とかがかなり強いんですけども、なんていうかな、KN は多分ね、マジでめちゃくちゃ近距離に特化した AR なんじゃないかなとは思いますね。そうそうそう。まあね、レートはそんなに高くない。そう、レートは高くなくて、まあ、低レート高威力っていう感じでね、まあ、あるんですけども、まあね、多分おそらくシーズン、4ですね。そう、次のシーズンがもう始まると、多分KN44 が出ますと思うので、もうすぐですね。もうすぐ。もう多分あっという間にね、まあ、多分追加されると思うんですけども、まあ、ちょっと、結構ね、自分ね、いろいろね、そう、新武器が、まあ、追加されて言われてるんですけども、その中でも、だいぶ楽しみです。KN はちょっと。うん、3発っていうのがちょっとやばすぎるので、そう、3発キルっていうのがちょっと、個人的にはね、性能はやばすぎるので、ちょっとこれね、どうなのかなと思いますね。でね、まあ、他の、まあ、情報か。そう、まあ、KN44 は、まあ、とりあえずこれぐらいかな。そう、ちょっとこれぐらいかな。まあ、これ以外に、まあ、喋ることあるかな、KN44。そうそうそう。まあまあまあ、ちょっとブレがね、縦ブレと横ブレ、ランダムにあるみたいなので、まあちょっとタイプより、うん、そう、タイプよりひどいんかちょっとわかんないですけど、もうブレブレマジで、ハブラみたいに無反動、AK みたいなほぼ縦ブレ式しかね、ないとかそういう感じじゃなくて、もうランダムにバラバラあるので、多分ヘッドショットとか、そういうのは狙っていくのは難しいかなと思います。まあこれぐらいかな、性能としては KN。うん。3発で、まあ反動はランダム。っていうぐらいかな。でね、まあ、その新マップとかが出るみたいなんですよ。メルトダウンっていうのかな。そう。ちょっとこれはね、編集で画像貼ってる、あるんですけども、メルトダウン。ね。でね、メルトダウンはね、なんかね、一緒にね、そう、一緒にやってる人に聞いたんですけど、あんまりいいマップではない。
あんまりいいマップではなくて、まあ、ゴミマップになるかね。そう、多分、まあ、いいマップじゃなくて、もうゴミマップっぽくなるんじゃないかなとはね、言ってましたけど、そういう、まあまあ、まあまあまあね、そんな個人差がありますからね。個人差がありますから、まあその人はね、まああんまりよろしくないマップって言ってたんですけども、ちょっとこれはどうなんでしょうか。確かにさ、確かに上もちょっと追加するマップ考えてほしいよな、マジで。刑事とかさ、ね、刑事とか、マジでゴミ、そう、刑事とかなんであのマップをね、そう、追加したんかがちょっとわかんないんですけども、そう、マジでね、運営さんもね、ちょっと追加するマップは考えてほしいと思います。まあ、それぐらいかな、本当に。まあ、それぐらい、もう本当に他にもね、まあ、なんか、ベクターとか、まあ、その、新武器あるんですけども、そう、追加されるね、新武器とかあるんですけども、まあ、この前ね、話したっていうことで、まあ、そちらの動画ね、見てもらったらいいかなと思います。はい。でね、まぁ、ちょっと動画に、動画ちょっと解説していいかも。ね、もう KN44 について話したし、新マップのね、追加される予定のね、これはちなみに、メルトダウンは、これは公式のツイッターの方かな？そう、公式のツイッターの方からやられたんで、そう、ツイートされたんで、多分追加されることは間違いないかなと思います。まぁ、ちょっと、今、ノラでね、ちょっとソロランでね、サーチやってるんで、ちょっと解説、ちょっと、残りの時間あと4分くらいだけど、解説していきましょうか。まあ、サーチ、僕の動画ではね、結構サーチの動画珍しいんですけど、カメさんそんなサーチ上手くないです。本当に。単純です、単純です。ね、ここちょっとエイムが割っていってね。でね、ここのゴミ箱上のポジで、だいたい2人は飛ばせます。はい。もう、そう、だいたい2人はね、飛ばせるんですけど、ここなぜかね、センターから、MSMC が抜けてきて、そう、MSMC が抜けてきてっていう感じですね。そうそうそう。まあ、ここね、しっかりスナイパーね、そう、裏とかね、ちょっと見ていかないとダメなんですけども、まあまあ、なんとか勝ってたっていうことでね。そうですね。この時はマジで野良が強かった。うん。でね、ここ自分はハブラ持って、電気屋の1階に行くんですよね。電気屋の1階に行って、結構、回られてるんで、そう。A のね、そう、あそこの裏から、センターから結構通ってきて回られてるんで、トロフィーを与えて、ここでハブラでね、そう、ここの直線を見て、1人やって、こう2人やったんですけど、これ B ロにね、そう、B ロの抜け道にいるっていうのが分かっていますので、そっから来たね。そうそう、そこから来ましたね。で、回復ですね。回復して、センターから突っ伏せないか見て、電気屋1階から、まあ見るっていう感じですね。まあ本当に味方が強かったね、この時は。そう、ガチで味方が強かった。うん。さあ、続いて、4ラウンド目か。これはね、まあ同じ戦法で行こうとして、センターからね、まあ1人来てたんですけども、こいつね、俺ね、A 行ったと思ったんよ。そう、こいつ、抜けてくるんですけど、そう、こいつ抜けてきて、ね、これちょっと A 行ったと思ってて、そう、これ、あれ A 行ったんちゃうみたいな感じで思ってて、うん、ちょっとこれは申し訳なかったね。そうそうそう。これはちょっと、俺が、ちょっと、勘違いっていうか、そう、決めちゃってたんですけども、野良が強い。野良が強い、これはね。そうそうそう。野良がね、めちゃくちゃ強いんですけども、これカット、カットして、最後ね、ラストタイプがやってくれるという感じでね、これはね、いいんじゃないでしょうか。でね、ここを守りの時に4つ取れたんで、まあ、あと1つね、取るだけやっていう感じなんですけど、僕はね、MS を持って、そう、MS を持って、ここのセンターのね、くぼみのとこに隠れて、で、タイミングを見てね、これは電気屋の方、そう、電気屋の方に行くっていう立ち回りでいつも僕はやってます。そう、大体自分は攻めるときこれかな。大体この立ち回りやってて、大体くぼみにいるんですけど、大体自分センターの。という感じでね。まあ、2対3っていうことでね、こっちが不利なんですけども、これね、A 盾から降りてくるんですよね。そう。ここね、自分ね、コーンかなっていうような感じで、まあ、野良と見てて、で、ここに行くときに、A 盾の、2階から降りてくるんですよね。降りてきて、まあ、ここはしゃがみ打ちでね、対処するんですけど、車裏のとこに行って、やられてしまうと。もうかなりね、自分ローの時にやられてしまったんですけど、これは仕方ないね。あ、これは117か。そうそうそう。まあ、117っていうことでね、これちょっとやられてしまうんですけども、まあ、4の1っていうことでね、なんとか取りたいという風な感じで、で、ここはね、ここもセンターのくぼみに入る、俺は。うん。まあ、一回これ。くぼみに入って、トロフィー対って、で、タイミングを見て突っ込むっていう感じで、そう、味方に合わせて突っ込んでいく。で、電気屋に入ってね、そう、電気屋に入って、まず砂い、折ったら、砂殺す。S36 で、いたら S36 っていう感じでね。で、これは野良の人に、まあ、B に突っ込むっていう風な感じで、まあ、設置するんですけど、後ろからね、デッサー、つけた MSMC にやられてしまうんですよね。そう、ここちょっとね、俺一人で単独で行ってたのがちょっとあれやったかなっていう感じですね。
という感じでね、今回ちょっとね、もうこれで終わります。まあ、KN44 と、まあ、メルトダウンということでね、ちょっと今回は、これで終わらせていただきます。そうですね。ぜひぜひチャンネル登録、あと、高評価よろしくお願いします。それでは今回、これで終わりたいと思います。